はい、次はですね、肩の後部をね、鍛えるメニューに入っていきたいと思います。で、まあ、ダンベルでやる肩のね、リア種目、自分がやってるといえば、まあ、ダンベルリアレイズです、最初は。ダンベルリアレイズで、ちょっと重めでやります。で、やり方なんですけど、まあもう自分はね、まあ立ってこう、ベントオーバーしてやるパターンもありますし、座ってやるパターンもあります。まあ自分のやりやすいようでやったらいいと思うんですけど、まあ自分はね、座ってやることが多いです。で、まあやり方はね、前傾して、で、このまま、前傾してこうサイドレイズじゃないですけど、上げていく。で、その上げていくときに気をつけたいことが、あまりこう肘を曲げてね、上に引かないっていうことですね。この体の近くに引いていくと、僧帽筋に、まあ僧帽筋チューブね。まあそこ鍛えたいならそれやるといいんですけど、僧帽筋チューブに入っちゃうのでね。なるべく肘は曲げないで、そのままダンベルを外に開いていく感じですね。だ肩甲骨は寄せないように、肩甲骨を外に開いていくようなね、イメージで、自分はやってます。で、だからこう、あんまりこんなね、こんな上まで上げる必要ないんですよね。で、リアの可動域ってそんなに大きくないので、可動域もね、そんなにね、広くする必要ないとね、自分は思ってます。で、逆にこう、可動域広くやって下まで下げてってやると、下げちゃうと、リアの負荷抜けちゃうので、もう自分はこう、開いて、これぐらい。で、それほどね、こう、戻しすぎないことですね。自分の気をつけていることは。ゆっくり、ここぐらいまでで戻して、で、またここで、できるだけトップで、静止して切り返しのところで、ちょっと耐えるっていうね。それやるだけでこう、効き方が変わりますね。で、グリップは、まあ、自分は、最初は、パラレルでね、開いていく感じでやります。パラレルでやって、ちょっときつくなってきたなと思った時に、この、小指を側を上にする形にして、で、さらにちょっと可動域を狭くして小刻みにね、まあスイングする感じですね。そこでまあ限界までね、こう肩が痛くなってくる感じがすると思うので、そこの限界まで追い込むような形でね、やります。ダンベルで、ね、十分効きますね。ただ気をつけてほしいのが、さっきも言ったように、ちょっとあんまり重い重量でやりすぎると、こう反動を使って、僧帽筋使う。こう引いちゃって、これも僧帽筋、背中のトレーニングになるんでね。まあそれはそれなんですけどね。そこも鍛えると、まあかっこいいんですけど。まあピンポイントに肩で効かせたい場合は、できるだけ可動域をね、あんまり大きくしないで、あんまり下ろしきらないで、こんな感じですね。やる方が、自分的にはね、合ってます。はい。で、できるだけ遠くに持っていくね。ダンベルね。近くに行けば行くほど引いちゃうので、背中で引いちゃうのでね。肩を起点に遠くに広げていく感じ。肩は、まあ、下げるぐらいの気持ちでいいです。下げるぐらいの気持ちにしたら上がらないのでね。肩を下げるというのをイメージしながら、こう。これやると、そんなにダンベル上まで上がらないですね。はい。ダンベルがこんな感じで上まで上がるというのは、肘曲げちゃってるとか、ね、反動を使って背中使っちゃってるとかね、そういうことを考えられますのでね。はい。まあ、僧帽筋がじわーっと疲れてくる感じはあると思うんですけどね。まあ、それはそれでまた別のトレーニングなんでね。はい。まあ、そんな感じでやってます。Right.
で次のねギア種目ねちょっとあの可能な重量でね出せやすいね種目になるんですけど、まあライディングリアレイズっていうんですかね、まあシートに寝そべってねこうこんな感じでリアレイズするやつですね。で、これのね、まあ自分が気をつけているポイントは、まあさっきとまあ似たようなもんなんですけど、肘はね、基本はもうあのほとんど曲げない。で、まあここをもう一個のね棒にした感じで、ここを支点に上げていく感じですね。で転んで、で、あの、グリップは、こう、ダンベルの上の方を持つ感じですね。まあ、こういう風に、こう、挟んで握るっていうやり方もありますし、その方が、リアにね、意識をね、持っていきやすいですね。で、小指が上になるグリップですね。で、まあ、横に寝そべって、で、もう横に自然に下ろしていく。ここはしっかりストレッチ効かさないと意味がないのでね。で、このまま、グッと。で、上げたところで、ちゃんとグッとこうね、収縮させるのが大事です。で、ちょっと止めます。これもね、できるだけ、体の遠いところにね、このダンベルを落としてやると、ストレッチのかかりがね、すごく強くなります。ここよりも、ここに落としてやる方が、かかりが。ああ、痛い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 。ああ、ストレッチが強すぎて、刺激強すぎるんですけど。で、まああの、顔の前ぐらいに落とすやり方もありますし、ね、胸の前ぐらいに落とすやり方。で、ちょっと下の方に落とすやり方。足の方ね。はい。まあ、いろんな方向あるので、もうまんべんなくっていうか自分のね、聞きやすいね、ところに落としちゃうといいと思います。